のクリエイティブの原点は本棚にある大和ハウスマイブックシェルフ。今回本棚を見せてくれるのは翻訳家の岸本幸子さん。岸本さんは上智大学卒業後洋酒メーカー勤務を経て翻訳家に。主な役所にルシア・ベルディ掃除婦のための手引き書、ミランダ・ジュライ最初の悪い男、リディア・デイビス話の終わりなど多数。著書目に持つタイプで第23回講談社エッセイ賞を受賞されています。ということで岸本さん、はじめましてよろしくお願いします。はじめまして、お願いします。まずはこれまで多数の海外文学の翻訳を手掛けてきた岸本さんなんですけれども、翻訳家を志したきっかけというのはあるんでしょうか？大学出て普通に就職したんですけれども、会社員が絶望的に向いてなくてで何でもいいから会社以外に居場所が欲しくて、で前から興味のあった翻訳を勉強しようと思って学校に通ったんですね。すごい個人的に興味あるんですけど、どういう点で絶望的に会社員向いてないなと思われたんですか？会社の仕事っていうのは、何につけても納期とか、あと、費用とか、あと上下関係っていうのがあるんですけれども、その3つの感覚がもう絶望的になって、例えばこの仕事をいつまでにやりなさいって言われても、別にいいんじゃないかなみたいな感じで、気分でやらなかったりとか、そんなでも全くの役立たずでした。翻訳も一応締め切りとかあるんじゃないですか？そうですね、それを言われると本当ドキッと。